幻想カフェでございます。毎度です。私はですね、今姫路に来ています。姫路のそうか、ここは姫路東ですね。姫路東から、今から姫路バイパスに乗って神戸に戻るところでございます。前回上げた動画を見ていただいた方はご存知だとは思いますが、マフラーを買いまして R ズギアの Y バンクラシックマフラーっていうものをつけました。でそのマフラーをつけてですね、初めてフルスペックの撮影といいますか、外部マイクを使った方法で音声を取っての撮影っていう形は、マフラー変えてからは今回が初めてとなっております。このダブロクさんのこの排気音と私のこの声のバランスどんな感じかなという調子を見ながらの撮影にはなっております。えらい渋滞してんな
暑いっすねほんまに。今高速を降りましたけどね、で走っとったらね全然どうってことないんですけど、速度が一番地獄かもしれないですね。あ、ちょっと風がある。マフラーを、ね、変えてからマイクをつけて撮影するのはこれが初めてになるんですけどね、どうですかね、いい音で撮れてるでしょうか。この Y1 クラシックマフラーはですね、車検に対応してるマフラーなんで、こういうなんかのぶとい排気音が出るんですけど、アイドリングに関してはですね、車検に対応する周波数で出ているということで、まあ当初純正とはあんま変わらんような感じで、ちょっと物足りひんのちゃうんかなとか思ってたんですけど、なんかほんまに通るんかなとちょっと不安になっておりますけどね。音的にはもう大変満足しております。ヘルメットの中のね、コメンタリーマイクも変えたんですよ。直近で喋りの入っている動画でプチプチと接触不良のようなノイズがね入ってる状態のものがリリースされちゃってますけど、